ゴールドカードリッチ連合、三代目、頭張ってるみだらだ。しょうもねえ犯罪とかよ、マジで許せねえたちだからよ、気合入れて詐欺師潰してくんで、よろしく、よろしく。こんにちは、キングミダラです。昨年公開したゴールドカートリッジ騒動ですけれども、実はあの後も詐欺師の投稿を追っかけていました。で、いろいろ進捗があったので、改めて動画で報告させていただきたいと思います。まずはおさらいとして過去の騒動の経緯を簡単にまとめたので、こちらをご覧ください。ヤフオク、ゴールドカードリッジ騒動、騒動まとめ。2020年4月から9月まで。2020年4月、メルカリにて、筋肉マンマッスルタッグマッチのゴールドカートリッジが500万円で出品されますが、説明文等内容が不審だったためか通報が相次ぎアカウントはバンされます。モバオクにもゴールドカートリッジが10万円で落札されますが、購入者に商品が届かずアカウントもバンされます。2020年6月、オタマート、ペイペイモール、ラクマにゴールドカートリッジが複数出品されます。発送元はすべて広島県でした。2020年7月、ゴールドカートリッジ11本がヤフオクに800万円スタートで出品されます。さらには出品者から2000万円スタートでこれまたレアな任天堂ワールドチャンピオンシップのゴールドカートリッジが出品されます。発送元はまたしても広島県です。一本でも超貴重なゴールドカートリッジがこれだけ大量に出品されたため話題になったものの、最初にアップされていたのが段ボールの画像のみだったため、何これ怪しすぎると心眼を問う声が続出します。その後、本物の証拠として提示されたのは転用画像だったため、方々から叩かれますが、出品者は偽物だと思うなら直接見に来いと主張します。段ボール画像はその後、カートリッジ画像に変更され、800万円から500万円に値下げされました。出品者は疑惑を晴らすため、ツイッターアカウント、シルビアを開設し、疑惑の目で見ていたアカウントに対し、広島に行って確認してきました。本物です。という猛アピールを開始します。私自身もシルビアに絡まれますが、本物を証明する情報があまりにいい加減だったため、これはどういうこと?と問い詰めます。シルビアは私の質問に対してまともに答えることができず、挙句の果てに逆ギレした上、俺が出品者だと謎の自白をします。こちらとしては、うん、知ってた、と答えるしかなかったですね。ここから先、出品者である詐欺師の名前はシルビアで統一します。その後、自称埼玉県東浦和在住のツイッターアカウントレトロマニアが現れ、現地に行って本物かどうか確認すると言ってきたので、私は DM で任天堂ワールドが本物かどうか確認する情報を与えます。もちろんご想像の通り、レトロマニアの中の人は詐欺師シルビアで、私が奴に与えた情報はデタラメです。まんまと引っかかったレトロマニアは、みだらさんの情報通り本物でしたと間抜けすぎるお返事をいただきました。私は出品者オツと伝えるも、自分はあくまで埼玉東浦和在住だとすっとぼけるため、東浦和から渋谷まで何線で向かうのか尋ねると、車で行くという爆笑コメントをいただきました。なんで渋谷が出てきたのかというと、このちょっと前に渋谷で待ち合わせて直接会おうという話になったからです。その流れで奴は住所が埼玉県の免許証を提示してきましたが、その免許証は他のブログからの転用画像でした。その後は子供の喧嘩のような口論になったせいで字が出てしまったのでしょう。レトロマニアの口からうっかり広島弁が飛び出してしまいます。これで埼玉設定は完全に破綻。私はモニター越しに笑いが止まりませんでした。で、ヤフオクの方ですが、800万スタートだと誰も入札しないため、1円スタートに切り替えたのが功を奏し、ゴールドカートリッジ、カッコ段ボールが33万6千円で落札されます。任天堂ワールドは10万9千円で落札。私はメルカリ、オタマート、ラクマ、ペイペイモール、ヤフオク、すべてのアカウントは同一人物のシルビアであることを突き止めます。
ゴールドカートリッジの販売や宣伝を中心に活動していた浮気大好き愛してるというツイッターアカウントもシルビアと同一人物で、本名出身地に乗っている車の車種とナンバー等を突き止めます。2020年8月、私はその後が気になったのでツイッターで落札者に連絡をくださいと呼びかけます。可能性は非常に薄かったのですが、なんと落札者から連絡があり、雑に色を塗っただけの起動しないゴールドカートリッジが届いたとのことでした。流れで証拠になるゴールドカートリッジを私の元へ送ってもらうことになります。そして被害額30万円を取り戻すべく奔走します。シルビアの電話番号を入手したので本人に電話して問い詰めますが、アカウントは他人に貸したもので自分は関係ないと言い張り、挙句落札者が届いた商品を偽物とすり替えたんじゃないかととんでもないことを言ってきます。全く話にならないので、被害者と共に警察署への被害届提出を検討していましたが、諸事情で断念します。2020年9月、シルビアがヤフオクの遊戯王超絶レアカードを2500万スタートの10億即決で出品します。かなり無茶苦茶な金額設定のため、当然入札者は現れませんでした。もちろん発送元は広島です。2017年のヤフオクに出品されていた幻のカオスソルジャーの購入者不明は実は私です、という嘘くさい商品説明。ところどころ日本語が雑、2億のカードがスリーブ1枚で守られているのか、管理が雑で草といった具合にごちゃんで失笑を買います。この遊戯王の出品に入札が入らないため、シルビアは妥協し、段ボール福袋形式1万円スタートを20個出品し、シルビアの出品一覧は段ボール地獄と化します。そのうちの一つが30万円まで入札が入ったところで、通報が多かったためか運営から出品を削除されます。そもそも福袋形式の出品が規約違反ですから当然です。ついでですが、シルビアの彼女の存在も確認しました。彼氏が詐欺師なのはどうも理解しているようですね。はい、去年の10月頃に出したゴールドカートリッジ関連の動画はこの辺ぐらいまでですね。後で分かったことですが、この10億の遊戯王カードの元では1420円でした。1420円のゴミを10億で売ろうとするとか、マジでとんでもない野郎です。この時期1万円で購入した恐竜の化石を100万円で転売しようと画策するも、未だに売れず現在は8000円で売っているのは物悲しいです。私は動画や SNS で騒いだせいか、生き残っている落馬のアカウントロボロフスキーはおとなしくなり、しばらくの間はペット用品やフィギュアなどを普通に販売していました。今は落馬という名前に変更されています。ひらがなの落馬ですね。このままフェードアウトするのかなと思っていたんですが、2021年4月に動きがあります。2021年4月、落馬でホンダのライフが出品されます。知っている車のナンバーと同じですね。しかも相場よりかなり高い値段で出品されていました。売りたいけれど中古車屋だと安く買い叩かれるからか分かりませんが、売るならできる限り高く売りたいっていうのは強く感じますね。値引き交渉されるのが前提ということなのかもしれませんが、40万円はぼってる感じがしますね。いいとこ10万そこそこだと思います。 Google の画像検索で調べてみたところ、画像と全く同じ車を出品しているメルカリのアカウントを発見しました。はい、ラクマと同じ画像です。この画像のアカウント名はポケモン遊戯王カードですが、私が最初に見つけた時はフログレという名前でした。アカウント名がポケモン遊戯王カードに変更になった理由は、高額のトレーディングカードを売るためだと思われます。ちなみに現在はコレクションという名前になっています。この画像のポケモンカードは500万ですが、他にも999万の確認用のカードも多数出品されていました。この確認用カードはどういう意図があったのか今も不明ですが、とにかくやる気になっていることは確かです。その後ラクマの方でもポケモンや遊戯王カードの販売を開始します。昔と違って画像転用がバレないように画像を加工したり、アカウント名を車の名前にするのをやめたり、アホなりに知恵がついてしまいましたが、この金額だと購入する人はなかなか現れないだろうということで、しばらくは様子見することにしました。
他の詐欺対応や動画編集で忙しかったということもありますが、私は別に詐欺撲滅を生業にしているわけではないですし、こんなことやっても一銭の得にもならないどころか、いろいろと恨みを買うこともあるので、正直デメリットの方が大きいと思っています。この手の詐欺動画をアップしているせいか、知り合いからたまに、詐欺対決チャンネルとかをやったらというような提案を受けることが多いんですが、私自身そういうのちょっとメインにはしたくないんですよね。ちょっと専門チャンネルとかになったら、ネタのために自分から詐欺師を探しに行くっていうのが日課になってしまうし、単に成り行き上ムカつくから行動しているだけなのに、動画のために行動しなきゃってなると、ちょっと自分的に違うなぁと思うんですよ。ここはあくまで80年代おもちゃやゲーム、フィギュアのチャンネルにしたいんです。その中でたまに詐欺師と対決するっていう感じで良いかなぁと。まあ、なければない方がいいんですけどね。別のチャンネルを作ることも考えましたが、更新が不定期すぎる詐欺動画のためにそこまでやるのも正直めんどくさいからここにアップしています。というわけで冒頭で紹介した通りですが、この動画を見てチャンネル登録はしないでほしいです。仮にチャンネル登録者数1000人突破してもこの手の動画に広告はつけません。過去にお礼にいくらかというような話もありましたが、全て断っています。詐欺ネタに関しては損得勘定でやってるわけではないですからね。まあでもメインの他の動画を見てもらって内容を気に入った上でチャンネル登録してくれるっていうのであれば、それはそれで嬉しいです。次回ですが、残念ながら新たな被害者が出てしまいました。そしてこの騒動はある有名 YouTuber の行動が全ての始まりであることが分かりました。次回はその辺も交えて新たな被害について詳しく迫ってみたいと思います。それではまた。